はい、皆さん久しぶりにですねゲストが来てくれました。渡辺さんです。お久しぶりです。はい、もうここで会うのは6ヶ月ぐらいになりますね。6ヶ月ぶりですね。今日はね、渡辺さんがサンドイッチ持ってきてくれましたので、これで今からまあ現在まだ朝の8時、9時です。もう大方9時かけど、これ粉コーヒー、うん、普段はだいたい11時ぐらいに来よったから昼飯でね来てたけど、今回はあの朝食で来てくれました。これは粉コーヒーですね。ハワイのねコーヒーですけども、さあサンドイッチどんなの作ってきてくれたんでしょうか。おいいね、 OK です。じゃあ私もいただきます。はい、そしたらねサンドイッチいただきたいと思います。いい感じですね。ほら、じゃあいただきます。うんうん、グッドですね。あの私も渡辺さんも結構日本に、僕もこの間まで日本に来たんで一月ぐらい。渡辺さんはどれぐらい、1ヶ月半ぐらいおったのかね。今回もうちょっと3ヶ月ぐらい、3週間かだけど、もう日本食ばっかり食べてたら、まあそれはありがたいことなんですけど、こういうものが食べたくなる時はなかったですかね。ないないないか。僕はねちょっとねサンドイッチとかね食べたくなる時あったんですけどね、まあ日本にもサンドイッチはあるけどね、けどこのこういう感じの、うん、うん、うまいね。ありがとうございます。はい、ですね、今回私あの、7月にですね日本に行ってまして、その時にいろいろ買ってきましたのでね、ちょっとこれ皆さんに見せたと思いますね。はい、これインスタントラーメンなんですけども、函館塩ラーメンですね。北海道、これは北海道札幌味噌ラーメンで、こちらが旭川ですね、北海道の旭川醤油ラーメンで、そしてこちらはですね宮崎牛のね、多分出汁が入ってるんですかね、宮崎牛ラーメン買ってきました。そしてねここカレーなんですけど、ちょっとこのレトロ調のねボンカレーっていうのこのパッケージがねなかなか面白いと思って買ってきましたね。でこれインドカレー、これね日本で買ったら多分300円ぐらいだったはずなんですよ。カリフォルニアで同じのを買うと8ドルぐらいします。はい、でもちろんこれ肉が入ってるんで、あのカリフォルニアではこの肉入りは入ってないですけど、ベジタブルのやつで8ドルちょっとで売ってますね。そしてこれフルーチェ、これね僕は小さい頃好きだったんですね。これいちご味のね、牛乳と混ぜたらこうなんかこうヨーグルトみたいに固まるんですけど、これ後でちょっと作ってみたいと思いますけどもね、フルーチェ買ってきました。そしてここはですねこれ塩、トリュフ塩ね、ワイン塩、ウニの塩ですね、こんなもの買ってきました。そしてここなんかね、だしみたいなんですけど、なんか、本格和風だしって書いてますね。これは牛のなんかあれなんですかね、あの、ビーフストックみたいな感じになるんでしょうか。こちらは魚ののどぐろっていう魚の、まあなんかそういうスープストックですかね。こちらがタイ。で、これはカツオですね。はい。牛と、あとエビがありましたね。エビも買ってきました。そしてシジミですね。あのクラムですね、しじみのだし、まあ、これ同じくエビとのどぐろ、しじみ、カツオ、タイですね。そしてこれなんですけども、カレーのルーの粉のやつですね。これちょっと買ってきました。2種類買ってきまして、この SB のディナーフレークフォンドボーって書いてますけども、これはですね確か私が日本にいた頃にレストランで使ってたのもこれとよく同じだった、多分同じだと思うんですけども、美味しいカレー作れるこれで、ぜひこれで美味しいカレーをね作ってみたいと思いますね。
そしてこれ次はね、まあ、こんなのもありました。すりごまですね。グラインドしたセサミシーズですね。こういうのもありました。これ桜伝武というやつですね。ピンクのね、色がついたやつですけども。ちょっとロールと巻きとか作った時にね、中に入れてもいいですし、外にかけても面白いと思います。これ青サコ。これ青の海苔のね、粉のやつですね。これもなかなか面白いですよ。たこ焼きとかね、お好み焼きとかに、ね、かけたらいいんじゃないでしょうか。そしてね、これがね、おもろいのが炭素ふりかけで、香り、青じそふりかけ。ね、ひろし。これが青菜ご飯よと書いてますね。温かいスチームのご飯にかけたらね、美味しいんでしょうね。まあ、ゆかり。これはまあ、大体スタンダードですね。これアメリカでも手に入ります。マイアミでもね、グロサリー行ったら手に入ります。刺激ですね。わさび味。刺激のある刺激ですね。多分ね。あかり、ピリ辛たらこ。ね。はい。これで最後、梅子です。梅子。カリカリ梅ですね。これもなかなかいいかもしれませんよ。ということで、いろんなものを買ってきましたので、これをね、少しずつ今度ビデオ作って皆さんに紹介したいと思いますね。はい。それではね、このフルーチェ、もう私の大好きなやつなんですけども、これちょっと作ってみたいと思います。やってみましょう。これね、中に、まあ、こういうのも入ってましてね。これに対して牛乳をね、200cc らしいです。これを混ぜたらね、結構面白く固まるんですよ。ちょっとその瞬間見てみましょう。じゃあ行ってみましょうね。まず開けて、これいきますよ。まあ、こういうものが入ってます。うん。これに 200cc の牛乳らしいです。これで、まずこれで160。そしてあと40ですね。これでいいらしいですね。はい。じゃあこれちょっと混ぜてみますよ。面白いですね。固まってきましたね。なんかヨーグルトみたいになってきましたよ。はい、こんな感じです。見てください。ほら、こんな風になりました。はい、じゃあこれを冷蔵庫で冷やします。はい、フルーチェでした。いちご味、美味しいですよ。はい、そしたら次はですね、私先週ですね、マイアミのコンベンションセンターで行われたイベントがあったんですけども、スピリット・オブ・ジャパンっていうイベントがありまして、そこでですね、ちょっとサンプルいただきました。桃味に、これソーダ入ってるんですけど、そしてここにね、柚子、これにソーダが入ってるやつがあります。で、これ以外に実は梅の味とオレンジの味もあったんですけども、それを私がもうちょっと飲んでしまいましたので、今日せっかく渡辺さんが来てもらってるので、これをちょっと味見したいと思いますね。はい。では行きましょう。柚子。柚子はね、僕は向こうで一番最初に飲んだんですけど、結構この炭酸があって切れ味があって、なかなか美味しかったですよ。柚子ね。はい、これが桃。OK です。こんな感じですね。じゃあ飲んでみましょうね。じゃあそしたらもう僕、まあ一応飲んでるんで、ちょっとまあ飲みます。やっぱり柚子が僕は一番好きですね。桃はね、ちょっと僕の好みじゃないんだよね。この桃のジュースに炭酸が入ってるっていうのは、うん、まあ4種類ぐらいあったんですけど、僕の好きなのはやっぱり一番好きなのは柚子です。はい、それでは渡辺さん行ってみましょう。はい、それでは渡辺さんに飲んでもらいます。はい、柚子です。美味しいです。多分それはね、ごっくんうまじ村っていうユースのジュースがあるんですけど、炭酸の入った。飲んだことあります？
あっちの馬地村の方が甘いような気がします、ね、うん、うん、けどそれにちょっと味が似てるかもしれない。そうです、うん、はい、じゃあそしたら次、桃ですね。はい、これはちょっと、うん、あんまり好きじゃないですね。ね、桃のほらネクターとかあるじゃないですか。これなんか梅みたいな感じで、梅みたいにも感じる。はい、うん、梅はね、梅であったんやけど、なんかこれはあんまり好きじゃない。僕としては桃のジュースに炭酸が入ってるのがちょっとミスマッチング的なところがあって、うん、こっちはいいです。柚子はあのキレがあって美味しい。であのオレンジもあったんですけど、オレンジーナっていうあのジュースがあるじゃないですか、炭酸の入ったオレンジ、あれとよく似た味だったです。桃と梅はねいまいちだったです。これちょっとやっぱりちょっとでしょ。はい、ということで私と渡辺さん同じ意見だったです。そしてですね、これのね、このプロダクトの弱点はですね、ちょっと見つけたんですけど、これ冷蔵庫に置いとくと下に沈殿物がたまるんですよ。で普通ジュースだったらこう振って飲みたいじゃないですか。だけどこれ振ってしまうと炭酸が入ってるんでブシュッとなるね、爆発しちゃう。これちょっと弱点だと思いますね。はい、ということで、この桃とね、柚子のこの炭酸飲料ジュースでした。はい、はい、次はですね、コーヒーなんですけど、コーヒーの話なんですけど、僕はコーヒー大好きで、まあ、通常ね、コーヒー豆、サイフォンで作ったりとか、まあ、いろんな作り方するんですけども、これね、日本にすごく便利なのがありましてね、こういうのがありますよ。一つずつこうパッケージに入ってるんですよね。やっぱり日本らしいですね、丁寧ですね。この中にね、まあ、こちらはですね、これニコブチブレンドって言って、今回色の方の、道の駅というまあ、マーケットがあるんですけども、そこでこれ買ってきたんですね。じゃあこれちょっと渡辺さんに飲んでもらいたいと思うんですけども、ちょっと中見てみましょう。ますよ。これね、一つずつパッケージされてるんですけど、開けるでしょ。でこういうのが出てきますね。でこれを上をカットして、もうこれそのままね、ここにかけるんですよ。ほら、コーヒー豆が入ってます。これでいいんですよ。そしてお湯をかけますよ。こうですね、はい、これね、すごく便利ですよ。キャンプとかにもいいんじゃないですかね。お湯だけ沸かせばすぐできるので、他の器具はいらないですよね。はい、まあ、日本にはね、いろんな種類のありますけどね、こちらではね、コーヒーは僕は豆でホール瓶で買って、そしてそれを自分でグラインドしてコーヒー作りますけど、これなかなか便利だと思いますよ。それはニコブチブレンド、うん、これはこっちではないですね。こういう形でやるというのはやっぱり日本人の考え方ですね。このブランドはね、確かね、カリフォルニアで味の素ですね、あったかもしれないけど、ね、AGF とか味の素だと思うんです。ニジアとかカリフォルニアのニジアとかでは売ってたと思うんですけどね。僕これ日本にいる時、結構 AGF じゃなくてキーコーヒーかな、うん、株主優待券でバンバン送ってきて株主優待券出ました。株主優待でバンバン入ってきて、これでこう、うん、飲んでました。飲んでた、はい、うん、いいね。アウトドア好きやきね、渡辺さん。アウトドアの時は便利よこれ。そうですね、うん、はい、ではできたみたいです。はい、ではできましたね。はい、はい、美味しいコーヒーできましたよ、渡辺さん。どうぞ。こんな感じですね。はい、それではですね、渡辺さんに試飲してもらいたいと思います。ニコブチブレンド、どうでしょうか。いいですね、香り。いいですか、香りが、うん、
はい。すごくマイルドで、うん、ある程度コクもありますね。あ、コクがありながらちょっとマイルドですね、うん、普段ねミルク入れて渡辺さんコーヒー飲むけど、うん、どうですか、ちょっともう一個入れた方がいい、まあ、とりあえずそのままで飲んでいただいて、うん、まあ、これが今度のコーヒーなんでしょうね、うんうん、いや悪くない、いいですね、悪くない OK、はい、ということでニコブチブレンドコーヒーいい感じということでした。これホームタウンですよね。これはね一応まあ高知ですね。ニコブチというところは、まあ、今よく仁淀ブルーっていうのがあってすごく綺麗なね川なんですけども、この間僕行きました、行った、うん、あの最近四万十川よりも仁淀川の方が綺麗だっていうことで有名だそうだね。仁淀ブルーっていったらなんかすごいこの滝みたいなのがあって、そこのところがずっとブルーの感じで、うん、すごい結構まあ、ちょっと、降りていってそこで岩がちょっとあってそれで滝があって、うん、そのブルーになってる、そういうところで、そのニコブチの近くに時屋という蕎麦屋があって、この間私行ってきましたねそこにね、うん、今売り出し中のところですね、高知の仁淀ブルーはね、はい、はい、高知っていうのは、まあ、あんまり今、うん、知られてないんで、うん、ヒッドンプレイスですよね、まだまだ、だから今がこれからヒットが行かないうちに行っていた方がいいと思いますね、うんうん、OK です、はい、ということで、ニコブチブレンドのコーヒーでしたね、はい。